こんにちは。本日も動画をご覧になっていただき本当にありがとうございます。大阪市住吉区にあるリーフハリキュー整体院院長の笹原健太郎です。本日は、こちら骨盤底筋という筋肉を鍛える有名な体操にこういうケーゲル体操という体操があるので、今日はこのケーゲル体操の実技をしていこうと思います。で、以前の動画で骨盤底筋は何かという説明をしてますので、興味のある方はぜひ以前の動画を見ていただければなと思っております。で、まあ、軽く復習しますと、骨盤底筋というのはこれ、こちらがお腹ですね。お腹で背骨で、上に横隔膜というのがありまして、その下ですね、下からこうハンモックのように内臓とかを支える筋肉が骨盤底筋という、この底にある筋肉ですね。この筋肉は女性は例えば出産などで、筋肉が落ちやすいんですね。落ちて伸びきってこうハンモックがだらーんとなってしまうんです。すると内臓自体が下に下がってしまって、女性特に尿漏れであったり、あと下腹が出る、下腹部が出る、あと姿勢悪くなって腰痛になるということにつながってきます。なので、女性で特に産後の方などかはこの筋肉落ちているので、骨盤底筋を鍛える運動ぜひ実践してください。はい、それではケーゲル体操、早速実技の方をしていきます、ね、まず一つ目のやり方ですね。まず仰向けに寝ていただいて、で足肩幅くらいに開いていただいて、で足の裏ちょっと見えにくいですが、足の裏はベッドにつけてください。で手をこう横に置いていただいて、でまず軽く息をふーっと吐いて、で息を吸うときに、お小水と便を一緒に我慢するイメージですね。我慢するようにキュッとお尻の穴と前をキュッと締めながら上に突き上げるイメージです。これを息を吸いながらぐーっと上に突き上げていきます。ちょっとこれ見てる感じは分かりにくいかもしれないですけども、息をこうやって吸いながらお尻の穴と前、おしっこと便を我慢する、我慢しながら上に突き上げるイメージです。で、これを5秒間吸いながらして、で、ふーっと吐きながら脱力です。これを、10回やっていきますね。息を吸いながらおしっこと便を我慢するようにキュッと締めて上に突き上げるイメージ。これが一番スタンダードなケーゲル体操ですね。で、慣れてきたら次、このままお尻をキュッと上げて、で、これもグーッと上げすぎたら腰反って腰痛になってしまうので、これぐらいですね。この横のラインが一直線になる位置で、このまま息を吸いながら、おしっこと便を我慢するイメージで、お尻の穴をキュッと締めて上に突き上げるイメージです。これを5秒間。5秒経ったらふーっと脱力して、5秒ぐらいかけて下ろしていきます。これを、10回ですね、これが、骨盤底筋のスタンダードな体操になります。よし、これ最初はちょっと難しいかもしれないですけど、慣れてきたら簡単にできます。息を吸いながら お尻の穴をキュッと締めて上に突き上げるイメージです。だからこっち方向に突き上げるイメージですね。するとしっかり骨盤底筋が鍛えられます。なのでぜひこの動画を見て、骨盤底筋のトレーニング、ケーゲル体操を実践していただき、あなたの腰痛改善、あとこういう女性特有の症状改善につなげていただければなと思っております。それでは以上です。本日も動画をご覧になっていただき本当にありがとうございました。